一緒にやったらどういう感じになるの？めちゃめちゃ真面目に答えちゃってみた。はい、アルティ。Sorry, man。一番不向きというか、なんか見せれますよね、彼は。まあ彼も見せる。レギュラーシーズンでも結構見せるような、もうあの熱い感じが、その派手なプレーを目立たせるためにもそういうプレイヤーが必要だということですね。いやでも結構体張ったプレーとかすごいと思うし、まあ、その dash.com。 はい、最初6人ですけど、はい、その後ちょっと1人ずつ、そう、進出の自由が、はい、まず1人目ガードを、あの琉球の波里選手。そうですね、まず見せれますよね、彼は。あのドリブルですごい、なんていうの、スキルがすごくて、やっぱ普通の試合でもレギュラーシーズンでも結構見せるような、あのトリッキーなパスだとか、あのそういった部分を結構表現しながら、あのバスケットやってるイメージがあるので、ポイントガードは彼に。でシューティングガード、オリビアさん。オリモさんはやっぱ、最後ということもありますし、まあ、スリーポイントが武器で、その波里からのパスを受けてどういう感じになるのかっていう。次はフォワード川村さん。川村さんはやっぱ盛り上げるのがすごい上手で、ファンの皆さんがすごい喜んでる姿っていうのを結構見てきたので、まあ、もちろんそのシュートに関してもバスケットの IQ にしてもすごい高いので、選びました。パワーフォワード、アイラさん。まあ、彼はやっぱダンク、まあ、彼も見せる波里からのパスだったりで、まあ、体もすごい強いので、あのスクリーンとかもしっかりかけてくれるだろうし、まあ、それで選びました。でセンターに太田敦也。まあ、そこがあれですよね、やっぱ